3LDK、84平米の物件を見てまいりたいと思います。こちらの物件は、23階ということですね。角部屋であり、ワイドスパンであると。で一応ディスポーザーもそうですね、ついているということで。ウォークインクローゼット、シューズインクローゼットもついている。でトランクルームありということですね。はい、じゃあ拡大写真見てまいります。若干画像が小さいのが、ちょっと見にくいところではありますが、はい、見てまいります。共用ロープがこちらにありまして、でトランクルーム大きめですね。この良いですね。しかしながら専用面積の中に含まれるということですので、ちょっと、なんていうのかなといったようなところですが。アルコーブのような構造が持っており、ほぼ、ドアの、奥行きと等しいぐらいといったところで、多少はといったようなところですかね。はい、玄関入ってまいりまして、右手側にシューズインクローゼット。可動棚が、L 字型にあるといったようなイメージですかね。玄関入っていきますと、左手側に物入れがある。で、右側に、トイレがあるということですね。突き当たりまして、洋室にたどり着く形ですかね。これが一番大きい部屋ということですので、7.2畳の洋室1マスターベッドルームがあるということですね。ウォークインクローゼットがついており、で、こちらは当方がちょっと嫌いなタイプの横開きタイプのドアということですね。ウォークインクローゼットはこの L 字型でちょっと若干奥行きがあるものの、服をかけられるスペースとしては小さいかなといったような個人的な印象ありますがね。棚がついているということですが、当方はかけられるエリアが広いに越したことはないので、個人的にはこの小さな空間というのは少し微妙かなといったようなところですが、はい、廊下に戻ってまいりまして、次は洋室3があるといったようなところですかね。5畳ということで。これは多少ボコーっとした、クローゼット分とパイプスペース分がボコーっとしたような、張り出し型で、なおかつ、ちょっと柱が、ちょっとカーテンボックスぐらいな形で、少し、張り出してくるようなイメージですかね。これ、洋室3と2と、それぞれ、文字が小さいのでね、間違ってたら、あれですが、5畳ということで、若干小さめのコンパクトめの部屋ということで、80平米台ですが、ちょっとね、各部屋に関しては、そんなに広いものではない。当方何度も各動画で言ってますが、ベッド、机、チェストを置く上で、最低でもね、6畳は必要だと個人的には思っているので、ちょっと5畳といったようなところで、ちょっとだいぶギチギチになってしまうのはやむを得ないだろうな、といったようなイメージがありますがね。廊下に戻ってまいりまして、今度は、玄関遷移したときに左手側に、洗面台が、出てきまして、これはリネン庫ですかね。ちょっと文字がほぼ見えませんが。で、右に行きますと浴室があるということですかね。で、これが見間違いでなければ1418に見えるんですが、これ、もし1418だとしたら、84平米ということで、80平米台にしてはコンパクトめ、小さい、浴室になるということですね。これだけの平米数が、ある、物件ですと、一般的に多いのは、1億ぐらいの浴室なので、ちょっとこれはコンパクトめといったところでちょっと残念ですね。はい、廊下に戻ってまいりまして、洋室2を、先ほどちらっと見た洋室2を経由し、物入れがあるということですね。で、そちらの、ハス向かいにパントリーがあるということで、
で、キッチン4.3畳ということで、少しは広めということですね。いい点としては、キッチンの横に窓が設けてあるのは、大変、環境面では良いかと思いますが、しかしながら、当方各動画でも何度も言っているように、この窓の近くにリンゴ境があってはいけないんですよ。音、匂い等の問題にダイレクトにつながりますから、ここにね、窓がある以上、かなり離れていないと、離れていて、なおかつ、コンクリート壁であったりですとか、分離されているインナーバルコニー、もしくは、完全に独立型。だったら、キッチン横に窓というのは、歓迎なんですが、ここに、角板と書いてある以上、おそらくここはペラボなんでしょうから、音問題、匂いと問題は、避けられないものがある。といったところで、ちょっとトラブルの温床になるのではないかなと、個人的な懸念はありますね。リビングダイニングに、行きますと、これは14畳って書いてあるんですかね。14畳のリビングダイニング。こちらも柱がこう、内側にこう、張り出しているような構造ということですね。ガラスですかね、これは。ガラスもあるものも、やはり、ちょっともったいないなといったようなところも結構ある中で、そうですね。バルコニーが、一見広いように見えて、なおかつ便利そうには見えるんですが、実際問題、このね、リンコ境、しかもこれまたこちら側も角板なんですよ。これはペラボですよね。一般的にネットで揶揄される、ペラペラボードの略称ペラボーであるということですね。一番ね、統合が、ちょっとこれはないと、常々、各動画内で言っているリンコ境側にこの物干し金網を置いてしまっているといったところが、かなりの問題点だと思いますね。おそらくは、この奥行きの問題で、このリンコ境に設けたものだと思うんですが、これは、隣人からしたらたまったものではないですし、そもそも、こちら側としても、人の気配、音の問題等で、やはりね、ペラボである以上、まあ、確実にわかりますからね。だから、外に干さないというのは、タワマンのこの23階でしたっけ、20何階の、物件だったと思うんですが、23階ですね。23階の物件で、外に干さないとしても、例えばね、ここで何か、くつろぎたいだなんだかんだといったときに、大幅なマイナスであるといったところですね。実際問題、くつろげないと思いますね。個人的な感想ですがね、全くこう周囲を気にしない、音問題、匂い問題、全く気にならない、自分は感化されないし、相手の気配も気にならないといった方だったら、耐えられるものだと思うんですが、多くの場合は、ペラボ、当方の経験則上見聞きしていった中では、ペラボである以上、住み心地というのが大幅に変わって、マイナスになってきて、でなおかつ隣人問題の、リスクでしかない。温床という意味でのリスクでしかないですから、ちょっとね、こちらの両サイド、しかも両サイドにおいて、ペラボであるというのは、ちょっと個人的にはないですね。このペラボかどうかを判断するために、当然ね、図面でまずプライバシー性の有無を確認しているので、これがある以上、当方の、購入する、対象としては、即刻除外になるといったような物件になってしまっていますね。バルコニーがね、せっかく広いんですが、何度も、当方が、住み心地に直結するといった点で、リンコ境側に物干し金網はつけてはいけないですとか、
必ず突き出し型のコンクリート壁、もしくは独立型、もしくは、窓や壁があるような、分断型っていうんですかね。分離されているような状態のバルコニーだったら問題がなかった。物干し金網の位置はね、まだこちら側に、あった方がマシだったといったところですが、せっかくバルコニーが広いといったような利点を活かしきれてないですね。これは残念な物件ですね。うん。エリア的にもね、東方この湾岸エリアはあまり好みではないので、あまり好みではないというよりも、全く好みではないので、なるほどなといったような形ですが、物件の参考にさせていただきました。こちらのマンション、他の間取りも、先ほどちらっと見た限りありましたので、引き続き、見てまいりたいと思います。はい、じゃあこちらの間取りに関しては以上です。